グラフトネットワークの11回目の授業を始めていきます。よろしくお願いします。コメントスクリーンの方、またちょっと先週と同じなんですけども、そのうちちょっと直しますので、よろしくお願いします。ですね、それで、コメントの方なんですけども、ちょっと今回、2つしかなかったので、皆さん、ぜひ、ちゃんと出していただけるように、あるいはなんか設定が間違ってたのかなっていう、ちょっと心配にもなったんですけども、出してください。よろしくお願いします。それでですね、1つ目ですね。現実の問題で最初を適用したくなるシーンを考えたのですが、なかなか今は思い浮かびませんでした。やっと思い浮かんだのが、職場における新型コロナウイルス感染症ワクチンの接種日程でした。同じ会社の人のうち、職務上関連のある人同士を変で結び、そこで再職を適用。ワクチン休暇を使う可能性を考える一方、医師を外部から会社に派遣してもらう場合、そのコストはなるべく抑えたいですね。こういう形で、使うこともできると思います。このように自分の例を考えると非常に大事なので、ぜひ皆さんも、何か、新しい概念を知ったりしたら、それがなんか自分の身の回り、あるいはなんか社会でこう使えるかなということをちょっと考えてもらっていいかなというふうに思います。で、この例もですね、あとその授業の中で紹介したジョブスケジューリングとか、レジスタ割り当てとか、周波数割り当てっていうのは、どれもですね、共通した性質があって、それは何かというと、競合を表すということですね。競合を表す、競合があることをモデル化するためにグラフを使っている。何かその、頂点は何かそのものに対応しているんですけども、その、2つのものがなんか競合している、なんか両立しないっていうような時に、その2つのものの間に変があるというふうに思うと、それがその競合のある状況っていうのが、グラフで、向こうグラフでモデル化されるわけです。で、そうするとですね、独立集合っていう概念を授業でご紹介しましたけども、独立集合っていうのはその競合のない、ものの集まりということになるわけです。で、その競合のないものに分割するっていうのが最初になるということになるので、そういう考えが適用できるときには、この再職っていう考え方使えるというふうに思ってください。はい。で、その下ですね。隣り合う辺や頂点の色は重複しないように色を定めるという話を聞いたとき、真っ先に4色定理を思い浮かべました。任意のグラフも4彩色可能であったり、4変彩色可能だったりするんでしょうか。4色定理という言葉はですね、3回後の14回目の授業の時に紹介しようと思うので、まず、4色定理というのは何なのかということは、ここでは紹介しないということになります。で、ここに質問があるので、それに答えることにすると、任意のグラフも4彩色可能であったり、4変彩色可能であったりするんでしょうかということですけども、じゃあ、これをちょっと今から補足していきますけども、まず簡単に答えると、この質問に対する回答はどちらもノーです。はい。で、じゃあ、それをちょっと説明していきます。はい。で、どうしようかな。ページを追加しますね。どうしようかな。多分3ページぐらい追加するかな。あると思うので、3ページ追加しまして、ですね。今、問われたことは、言い換えると何かというと、任意の向こうグラフG に対して、それが、4彩色可能ですかっていうふうに聞かれているので、別に言い方すると、IG ですね。これ染色数ですね。染色数。染色数は4以下ですかってことが聞かれています。で、答えは NO です。で、なんでかっていうと、4ミリも大きな染色数を持つグラフっていうのは存在するわけです。実際に。判例があるわけですね。判例がある。で、ちょっとじゃあ判例思いつく人は、ちょっとじゃあ判例をちょっとコメントで流していただけますか。なんか、これ判例じゃないかって。なんか言葉で言うのは難しいかもしれませんけども。なんか染色数が5以上のグラフの例を挙げてくださいと言われたら。罫線。罫線。これ判例ですね。これは判例です。で、ちなみに、じゃあ、まず、罫線っていうのは何なのかっていうと、頂点数線の感じになるんですね。
じゃあ、この、K 線の染色者はいくつでしょうと問われたらどうでしょう、皆さん。あ、わかりますか？じゃあ、パッとわかんないんで、まあ、流れましたね。線。他の意見ありますか？あ、二つじゃ線という意見が出てきたので、じゃあこれじゃ線でしょうね。で、実際これ線です。だまあ、まず、線であるということを証明しようと思ったら、今までの話のように二つのことを証明しなくちゃいけない。何かというと、外形線が線以下であり、なおかつ、外形線が線以上だ。こういうことですね。で、まず、この、上階の方ですけども、これはつまり、罫線の線彩色。おっと、書けない。線彩色が存在するってことを言えばいいわけですね。なんですけどね。で、実際に、授業資料のどっかにも書いてあったんですけども、ここですね。頂点数だけ色を使えば、グラフは塗れるので、この、だから染色数は頂点数以下なわけです。その頂点数分だけ、そのパレットに色を、乗せて、その全ての頂点に違う色を使えばいいからですね。だから、だからこれは正しいと。なります。いいですか？で、一方で、この右側の下界の方なんですけども、この時にはクリークの考え方を使います。で、この時は特に、罫線の頂点集合。だからその頂点全部持ってくるわけですね。あ、クリークなわけです。だから染色必要なわけですね。何かっていうと、つまり、外罫線っていうのは、罫線の頂点数以上になります。で、罫線の頂点数は線と。そうですね。だから、ここに書いてある、罫線の染色者は線であるというのは正しいということになります。いいですか？そうですね。ありがとうございます。で、まあ、この同じ考え方を使えば何が言えるかというと、任意の N1 以上に対して完全グラフ KN の、染色数は N。ということが分かります。ですね。まあ、こういう例をちょっと授業でちゃんと挙げておく必要があったかもしれませんけども、まあ、正しいですね。はい、いいでしょうか。で、これはですね、この染色数が頂点に色を塗る方の話になるわけですね。で、じゃあ、もう一つ質問になった変染色数、変彩色の方の話をしたいと思いますね。そうすると今聞かれたことは何だったかというと、任意の無効グラフ。G に対して、カイプライム G、これは4がですか。で、このカイプライム G っていうのが G の変染色数です。なんか変に色を塗る。で、変に色を塗る方の話はあんまり授業の中ではやってなかったので、まあちょっとこれ補足するって感じになるわけですね。で、これも、まず、この質問に対する答えがないです。そうすると、じゃあ、まずこれ判例があるわけですけども、じゃあ判例としてどんなものがあるのかってことを考えないといけないんですね。で、これは何か思いつくでしょうか？ありますか？4色で辺を塗れないグラフ。パッと言われても分かんないかもしれないですけども。だから5色必要なグラフっていうのがあるんですけども。なんかまず、なんか辺を塗ることはあんまりやってないので、よろしくないですよね。だからちょっとじゃあ、まあ判例はパッと思いつかないかもしれないので、じゃあまずその辺彩色ってどんなことだったかってことをちょっとまず復習しましょう。
これですね。偏彩色っていうのは、まあ、経偏彩色といったらそれは偏に色を塗るんだけども、同じ頂点を共有する偏同士は同じ色で塗れないという、性質を持つもの、条件を満たすもののことでした。で、偏彩色っていうのは、偏彩色の一種だというふうに思えるっていうことも、ちょっと話をしました。で、それが、この線グラフを使うっていう話があったんですけども、線グラフって何だったかというと、このグラフがあったら、そのグラフの辺一つ一つですね、その A とか D とか G とかっていうのを頂点だと思って、頂点、端点を共有する2つの辺に対応する頂点の間に辺を引くという形でできるのが、この G というグラフの辺グラフ、あ、線グラフでした。LG とかありますね。で、これをすると、この G の偏彩色が LG 線グラフの偏彩色に対応するということが言えるということですね。ですかね。で、そうすると、まあ、この式を見てもらうと、これ何がわかるかっていうと、その偏彩色について知ってることを使うと、この染色数ですね。線グラフの染色数は、線グラフのクリークの要素数の最大値以上になります。例えば、今、この右側のグラフを見ると、例えばですね、この CDF っていう部分、これはクリークになっているわけです。クリークになっています。で、まあ、この部分で、これ、3色必要だってことは、まあ、これ、わかるわけですね。3色必要だってことがわかります。で、クリークだから。で、そうするとですね、ちょっとややこしいことがあって、あたかちゃん、ちょっとこれ今、クリックする書いてあったので、ちょっとやめると、ちょっとこれはやめると、ちょっとこれ C の要素数という形にして、で、この C っていうのは、C っていうのは、LG 線グラフのクリーク。ちょっと待ってください。任意の、こんなクリークでもいいです。ですね。で、今、だから今言っていたのは、この CDF っていうのは、この線グラフのクリークなわけです。だからそこから、この解 LG ですね。つまり、もともと G の辺染色数が3以上だっていうことが分かるということを言ってたんですね。で、ちょっと何に注目してほしいかっていうと、今この C っていうのは、この線グラフのクリークなんですけども、この線グラフのクリーク。で、この線グラフのクリークっていうのは、元のグラフにおいて何に対応してるんでしょうってことを考えてほしいわけです。で、そうすると、この線グラフを作らないでも、この元のグラフのままで、この辺染色数がどれだけ以上にならなくてはいけないっていう課題を考えることができるようになるわけです。じゃ、この今 CDF っていうこのクリークが線グラフにはあるんですけども、じゃあこれは元のグラフにおいてどこに対応してるかっていうと、ちょっと書いちゃうと、これ CDF ってこのクリークなんですけど、これは元のグラフにおいて、これ CDF ってこの辺グラフです。CDF って。で、この3つの辺ですね。グラフ G における辺はどういう性質を満たしているのかっていうと、これは右上の頂点を共有するという性質を持っているんです。右上の頂点を共有しているので、この D と F という辺に対応する頂点、線グラフという頂点の間には辺があり、F と C という辺に対応する頂点の間にも辺があり、D と C という辺に対応する頂点の間にも辺があるということになるわけです。いいですか？だから、この元のグラフにおいて、頂点を共有している辺に対応する頂点、線グラフにおいて頂点の集合というのは必ずクリークになります。ここまでいいですか？書こうかな。G において、端点を共有する辺の集合から LG における クリークが得られるということになります。ちなみに、この逆は成り立ちません。クリークは必ずしも端点を共有する辺の集合になる、対応しているとは限りません。対応というか、逆は成り立ちません。逆は成り立ちませんしか言えません。で、例えばですね、この例で言うと、CDE って言うかもしれません。CDE。CDE ちょっと消すと。CDE を見ると、CD ってここですね。
C、D、E を見ると、これは元のグラフによって何になっているかというと、C、ここですね。C と D となっています。で、これは、同じ頂点を端点として共有していないわけです。C と D と E は。ですか。だから、なんか実際は、その LG におけるクリークっていうのは、LG におけるクリークっていうのは、端点を共有する辺の集合であるか、あるいは、計算です。計算っていうのは三角形ですね。頂点数3の、完全グラフの辺の集合に対応するということになるんですが、まあ今ちょっと必要なのは、この端点を共有する辺の集合の方だけなんで、ちょっとこれだけ持ってきます。そうすると、何が言えるのかというと、このことから何がわかるかっていうと、よって何が分かるかっていうと、グラフの変遷色数は、この、端点を共有するような辺の集合の要素数の最大値以上になります。でそれは、取り物をさず何なのかっていうと、それはグラフの最大値数です。今、この先ほどの例の場合は、先ほどの例の場合は、この右上の頂点に接続している辺の数を数えたわけです。で、それがこの対応するクリークの頂点数になったわけですけども、それは、言い換えると、この右上の頂点の次数になるわけです。だから次数が一番大きいところを持ってくると、その次数に対応する要素数の、対応する、次数と同じ要素数のクリークが、この線グラフに見つかるわけですね。いいですか。だから、必ず元のグラフの変遷色数はそのグラフの次数、最大次数以上だということが言えるわけです。いいですか？つまり、最大次数の大きなグラフを考えれば、その染色数は必ず大きくなります。つまり、最大次数が5以上のグラフを考えると、その染色数は必ず5以上になります。と思って、じゃあ戻りましょう。先ほどのハンデ。話。これですね、ハンデ。今、欲しいのは、欲しいものは、変遷色数が5以上となる G なんですけども、今言ったことを考慮すると、そういうようなものの候補、ちょっと肝心の書き順が悪かったので、読みたいと思います。そういうものの候補っていうのは、何かっていうと、最大次数が、5以上のグラフです。まあ、候補というか、まあ、そういうグラフにおいては、どれも変遷色数は5以上なんですけども、まあ、もしかしたらね、最大次数5以上のグラフ存在しないかもしれないので、まあ、一応候補と言ってます。ただ、まあ、これ存在するわけです。じゃあ、最大次数5以上のグラフの例を一つ挙げてくださいと言われたら何かありますか？ちょっとコメントで。ください。頂点数10のスターグラフと言われたので、じゃあそれ書きますね、じゃあここに。はい、これはどういうものかというと、1個頂点があって、その下にこれが10個、こういうふうに頂点がついている。今5個しか書いてないですね。あと5個書きたいんですけど、場所がないんで、ちょっと場所を動かしますね。このですね。これですね。まあ、これはよく K110 と完全二分グラフ110というふうに書くこともできるようなグラフですね。そうすると、これは真ん中の頂点の次数が10ですから、最大次数は5以上になってますね。確かに。で、実際じゃあこれ、このグラフ、何色でね。あ、だから今言ってるのは何かっていうと、解 K110 は10以上ですって言いました。この頂点の次数が、だからこれをちょっとちゃんと書きますね。これは先ほどの話から、K110 の最大次数以上で、それは10ですとなります。じゃあ一方で、じゃあこのグラフ10色で塗れますかと、辺をね、10色で塗れますかっていうと、ちょっと手元に私10色も持ってないんですが、10色で塗れます。まあそれはですね、ちょっと色を数字で表すとすると、この全ての辺に違う色をつけてあげる。こうですね。まあ、これで確かに10変彩色が存在するということが分かったので、解プライム K110 は確かに10以下ですと。まあ、この変彩色の存在が分かる。ということで、
結論としては、比叡一十の変遷色数は十であるということがわかるということになります。よろしいでしょうか。ありがとうございます。まあ、これ、まあ、この、作り方を、同じように、増やしていって、N はどこから始めてはいいのかちょっとわかんないので、ちょっと、まあ、でも1でもいいかな。任意の1以上の N に対して、K1N の、変遷色数は、N になります。いいでしょうか。今ですね、この K1N の変遷色数は、N だとすぐ分かったんですね。これは嬉しいですね。で、先ほどですね、完全グラフの点の方の染色数ですね。点2色の方の染色数。これは N だっていうふうに言ったんで、じゃあ、完全グラフの点染色数は何なのかと、ちょっと考えてみましょう。完全グラフ KN の変遷色数は、N は、ちょっと2以上にしましょう。N1 はちょっと辺持たないんで、ちょっと定義よく分からなくなっちゃうんで、N は2以上にしますね。で、そうすると、先ほどの話から、変遷色数は、最大次数以上。じゃあ、KN の最大次数はいくつでしょう？ちょっとクイズですね。まあ、ちょっと右に書いてはですね。これは計算。これは計算。はい、最大次数はいくつでしょう？ N-1、N-1。他に意見ありますか？いいですか？これ N-1 ですね。N-1。じゃあ、N-1 色あれば、売れますかと考えたわけですね。で、これ右に書いてあると計算見ますね。だからこの計算の場合は N が2なんですけども。計算ですね。じゃあこれは2色で塗れるかというと、これは塗れないんですね。だからここに1、2って何色で塗ろうとすると、この3番目の辺、1でも2でもこれ塗れないわけです。これはさっき言ってた、その、あれですね、その、端点を共有しない辺の集合において、あれです、なんだっけ、線グラフのクリックができる場合があるわけです。で、そういうことになって、まあ、この場合は3色必要になっちゃうわけですね。だから、何言いたいかっていうと、解プライム、計算は、これは3なんですね。3とかこの場合は N です。じゃあですね、N、あ、これ N が2じゃないですか。N3 です。すみません。N が2じゃなくて N が3です。じゃあ N が4の時どうでしょう。これは3色で塗れるのか、またまた3色で塗れないのか、どうでしょうか、ね。ちょっとこれパッと見てわかるでしょうか。塗れる塗れないって感じの、なんか、またクイズやってますけども、塗れるでしょうか？ 3 色で塗れるでしょうか？塗れないでしょうか？塗れるか。ちょっとこれは、なんだっけ。まあ、ちょっと考えないとわかんないのですけども。だから、まあ、塗れるんだったら塗る方法を与えればいいし、塗れないんだったら塗れない証拠ですね。ちょっと見つけなくちゃいけないですね。で、これは、答えはこれ塗れるです。イエスです。これ塗れる。で、じゃあ実際塗ってみると、どんな感じかっていうと、ちょっと右に書くと、で、3色はあるんで、塗ってみると、まあ、これを1色、これ2色目、で、別の色、これ3色。こんな感じですね。こうするとこ塗れることになります。で、じゃあ先にですね、定理を紹介します。定理というか、性質。完全グラフの変遷色数は N が偶数か奇数かによって変わります。で、奇数の時、N が奇数の時には、N になります。で、N が偶数だったら、
N マイナス1になります。で、まあ、なんでかってことをちょっと、まあ、ご紹介するんですけども、時間があるかな？ちょっとこれやってると終わらない。じゃあなんでかってことを紹介するとですね、まずですね、この偶数の方が簡単ですよ。で、そちらやりますね、偶数の方。なんでかっていうと、まずその、今、上の話から n-1 色必要だってことはもう分かってるわけです。分かってるわけです。だから、偶数の場合、n は偶数の場合には、n-1 個の色を使って辺を全部塗れれば、それでおしまいです。おしまいです。で、それをちょっと実際に与えてみましょう。ページ、ページで与えられて、与えてみましょう。で、この話の流れだと、あと2ページぐらいいるんで、追加しまして、じゃあ、N が偶数の場合、どういうふうに塗るのかってことを、まずちょっと、考えます。でですね、じゃあ、一般的に書くのはちょっと、時間がかかるんで、N が6の場合だけ入れますね。N が6の時に5色で塗る。辺をね、5色で辺を塗る。ってことをしてみたいんですけども、どうするかっていうとですね、これがですね、味わい深い方法なんですね。味わい深い方法なんでご紹介したかった。で、何かというとですね、正五角形の頂点と、その中心に頂点を置くっていうイメージをしてください。これ正五角形かな。で、そうすると6個頂点が置かれるんですけども、これをですね、あと4つコピーしちゃうんですよ。コピーするっていう方法を私ができるかどうか。複製、あ、できましたね。複製にした。あ、できましたね。これは嬉しいですね。ってことは、これを、すみません。もう1個で、もう1個置きたいんですけど、もう1個置く場所がないので、まあ、全体をちょっと動かさないですね。すみません。こういうのはですね、前もって書いてくる方かもしれませんけども、あ、ちょっと、まあ、ちょっとはめました。こんな感じで、今、なんだっけ、6個点を置いたのを、1、2、3、4、5個作ったんですけども、何するかというとですね、偏彩色がマッチングへの分解だったっていう見方がありますね。で、ちょっとそれを、思い出します。で、思い出して、で、1つ目のマッチング、2つ目のマッチングっていうふうに5つマッチングを作るわけです。で、1つ目のマッチングは、まあ、例えばこんな感じで作ります。こんな感じ。こんな感じです。で、ですね。で、二つ目以降はどうするかっていうとですね、これをですね、72度回転させるんです。72度。これは。72度回転させるんです。72度。例えばですね、時計回りに回転させるとすると、まあ、こういう感じなんですね。これがやれます。で、これが、二つ目のマッチングだと思うんですね。色変えた方がいいかもしれない。色がないんで、これは二つ目のマッチングです。で、同じように、今のを改善するとこんな感じのマッチングが得られるっていうふうに順番に得られるわけですね。マッチングは。こんな感じになります。で、これをじっと見ていただいて、今ここに5つマッチングがあるわけです。1、2、3、4、5ですね。で、これはまず全て違うマッチングであって、同じ辺が2回使われたいということを確認する必要があります。まあ、じっと見てわかるかどうかちょっとわかんないんですけども。じゃあ、これをですね、合わせるとどんな感じになるかっていうと、あ、これをやると、終わんないかもしれない。ですね、赤い、初めのがこれですね。で、次のが、これです。で、その次が、あ、こんな感じなんですね。ちょっと色がもう足りないんですけども。で、次がこれで、で、色が足りないんで、やっぱり色つける必要があって、で、最後が、これですね。で、これでちょっと分かるかどうか分からないんですけども、これで、すべての辺が取り尽くされていて、塗り尽くされていて、しかも同じ辺が二度塗られていないという状況ができてます。ですか？で、これでちゃんと5彩色、5偏彩色が得られてるんです。で、同じことを n が偶数の時にできます。何かっていうと、n-1、正 n-1 角形を考えて、その頂点と中央に、中心に、頂点を配置して、このぐるぐる回すってことをやっていく。ってことをすると、n-1 偏彩色が得られます。ので、n が偶数の場合には、偏染色数が n-1になるということがわかるわけです。いいですか？どうでしょう？ありがとうございます。でですね、n が奇数の時はこれできないんですね。なんでかっていうと、
これ、よく見るとですね、これ一つ一つはこれ完全マッチなんですよ。完全マッチなんで、これ辺の数がどんだけあるかっていうと、これは、二分の N があるんですね。辺の数が。N 偶数ですかね。二分の N。で、これちょうど N-1 個の完全マッチングがあるんで、これトータルで、総変数は、二分の N 個の辺が各完全マッチングになって、それが N-1 個集まっているんで、これまだ、まあ、二分の1 N かける N-1 なんですけど、これはちょうど完全グラフの変数、辺の数に等しいわけです。だから別に言わせると、N-1 色で塗ろうと思ったら、完全マッチ、完全グラフを。完全グラフを N-1 色で塗ろうと思ったら、すべての、この最色クラスですね。最色クラスは完全マッチになっている必要があるわけです。しかし、N が奇数であるときには、完全グラフというか、N が奇数であるような、頂点数が奇数であるようなグラフには完全マッチング存在しないんですね。だからこれできないんですよ。だから N-1 色で塗れないということがわかります。でそうすると、あとは N 色で塗れますかって話になるわけです。で、N 色で実際塗れます。今早かったですかね。いいですかね。N-1 色で完全グラフを塗ろうと思ったら、各最色クラスは完全マッチングでなくてはならない。だけども、N が奇数の場合には完全マッチング存在しないから、結局、完全グラフの頂点数が奇数の場合には N-1 偏差しか存在しないということになります。じゃあ一方で、N が5の場合は、この場合は実際に5色で塗れます。これはですね、同じような考え方をするんですけども、その上と同じような考え方をするんですけども、今度は中央には頂点を置かないことにします。で、これを、この、なんだ、だから、正 N 角形の頂点に頂点を置いて、それを考えます。ああ、まあ、しまった、しまった。あれ、うまくいかないな。もっと、もっと、もっと、ない。で、ですね、先ほどのように、なんか回して塗るってことをしようと思います。で、まあ、どんな感じかというと、まあ、完全マッチングもそうですね。だから、こういうその、まあ、一個だけ余らせたようなマッチングを作るわけです。で、これを回します。こんな感じに。どう回してるのか、ちょっと回してる方向がわかんないんで、ちょっとこれ、今書き方悪かったですね。右に回すんで、右に回すとこうですね。で、次右に回すと、こうなって、次に回すとこうか。で、最後は、ここですね。こうなりますね。で、これで、5偏差色ができるって形になります。で、一般の奇数 N の場合にも、正 N 角形の頂点のところに、グラフの頂点を配置して、このようなマッチングをぐるぐる回すと、N 偏差色ができます。という形になります。いいでしょうか。ありがとうございます。でですね、どうしようかな。ちょっともう一つ言いたいことがあったんですけども、時間がないかもしれないけども、まあ、ちょっとじゃあ言いますね。せっかくだから。せっかくだから。何を言うかっていうと、弱相対性の弱さって話をしたんですね。授業の中で。何だったかっていうと、例えばその、グラフの、グラフ、授業の中で紹介したのが、だから、弱相対性っていうのがあって、弱相対性というのが何なのかというと、不規則数と、染色数の間にこういう不等式を必ず出すということを言っていたわけです。弱相対性、染色数の弱相対性ですね。染色数の不規則数と弱相対性。話があって、で、この差が、あで、そうか、だから、ちゃんと言わなくて、これ分けて言いますね。分けて言うのに実際にですけども、聞けないですね。聞きました。で、もう一つ言いたかった、言ってたのは、弱相対性の弱さって話をしていて、弱さって何だったかっていうと、この、ギャップが、
任意に大きくなれる。どれだけでも大きくできる。任意で言いましょうかね。どれだけでも大きくできる。どれだけでも大きくなり得る。まあ、相対っていう、相対ギャップ。相対ギャップはどれだけでも大きくなり得る。で、特に、授業で紹介したのは、クリック数が2だけども、染色数が2に大きい。という性質を持つグラフが存在すると。グラフの集合が存在する。ということを言ったわけですね。で、そうするとですね、今、変染色数の話をしてたんですけど、変染色数の弱相対性っていうのを今、紹介した形になってるんですよ。じゃあ、どれかっていうと、変染色数については、相対性の追加という形ですね。そう。それが何だったかっていうと、変染色数は必ず、最大次数以上です。ということを言って、で、なおかつ、先ほどの完全グラフ、N が奇数の場合、超絶奇数の場合のことを考えると、競争追跡は、成り立たない。つまり、これが必ずしもイコールで、満たされるっていうことは言えないってことはわかるんですね。競争追跡。成り立たないです。しかしですね、この不等号の弱さっていうのは実はそんなにその上の、染色数の場合に比べて弱くなくて、これは非常に良い、不等式だってことが分かってます。で、だからまあ弱さとかけなくて、どちらかというとこの強さの方の主張になるんですけども、何かっていうと、ちょっとこれ書かない方がいい。この、変染色数っていうのは、実は必ず、頂点、最大次数プラス1で上から抑えられるということが知られています。これはですね、今名前だけ書いておくと、ビジングっていう人がいまして、まあその人の定理と、ビジングの定理というふうによく呼ばれる定理です。で、まあ、証明しようとすると、ちょっとこれが厄介というか、まあ、10分ぐらいで証明できるようなものではちょっとないんですけども、まあ、いろんな教科書に書いてあって、まあ、頑張って読めば、理解できるようなものです。そんなに、とてつもなく難しいわけではないです。だから何が言えるかっていうと、この、不等式の弱相対性っていうのは、必ずしもイコールで成り立つわけではないんだけども、イコールで成り立たないとしても、その差っていうのは必ず1になります。その上のように、この普通の点に色を塗る染色数の時のように、その、この高いですね、クリーク数と、染色数がもうめちゃくちゃ離れてしまって、わけのわかんないことっていうのは、辺に色を塗る場合に起きないんですね。これは、その辺彩色というものが本当に非常に良い性質を持っているってことの、まあ、良いっていうか、その、点に色を塗る場合に比べて、点に色を塗る場合に比べて良い性質を持っていくことの、まあ、証ではあるんですよね。証ではあります。で、だから、まあ、これ、なんだろうな。グラフを見て、最大次数に、ただその最大次数プラス1色だけあれば、変染色、変彩色できるところが分かっているので、まあ、これ非常に嬉しいわけですね。点の方に色を塗る場合は、そういうことは何も言えないわけです。何も言えないというか、その、次数とか、次数プラス一色あれば十分だってことはわかるんだ。先ほど、授業で説明したように、貪欲彩色って話からわかるんですけども、それがどれぐらい染色数に近いかはわかんないんですよ。一方で、この辺に色を塗る場合は、次数プラス一色だけ用意しておけば、それで、辺染色数と違っても1しか違わないってことがわかってます。この係から。ということで、非常に嬉しいんですね。まあ、そうだ、知られてるってことだけ、ちょっと、ご紹介したかったので、最後に、このウィジンの定義っていうことだけをちょ
言っておきました。だから、まあ、そういう意味で言うと、この着想中性の弱さっていうのを、変二論で場合は言ってたんだけども、だから、変二論の場合は、この破壊と、破壊と、その変遷縮小の比っていうのが、もう、なんだろうな、まあ、こんな感じで抑えられるわけですね。相対的なギャップっていうのは、まあ、これは1プラス、ゼタ G。まあ、こんな感じなので、まあ、だからまあ2は超えないわけですね。っていう感じで、すごく嬉しいことがわかるということになっているっていうのが、まあ、偏差色のちょっと話の最後としてご紹介したかったことになります。以上になりますが、よろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。まあ、その授業の中では、偏差色っていうのは天才色の特殊な場合だっていうふうに言って、あんまり話をしなかったんですけども、実はその偏差色には偏差色の面白い理論っていうのがあって、まあ、それはあんまり紹介しなかったんです。オンデマンドの方では紹介しなかったんですけども、ここでご紹介したという形になります。はい。では今日の、録画はここまでになります。